こんにちは、トマログです。いや、つい先日ですね、チャンネル登録者数の方が7万人突破しました。本当に皆さんありがとうございます。まだね、チャンネル登録をしていない人は、ぜひチャンネル登録をしていってください。というわけで、今回の動画もスタートしていこうと思います。今回の動画はですね、Amazon のタイムセールですね。11月27日から12月1日、まあ今日この動画もうアップしてる予定なんですけども、今日の23時59分まで Amazon がね、ブラックフライデーセールサイバーマンデーセールっていうのをやってるんですよ。まあ、今回は少なからず僕が購入したものと、トマログのブログの方でもね、記事を書いてるんですけど、そのセール中に購入されたもののトップ10というか、買われたものベスト10みたいなのを紹介していこうと思います。まだね、手元に届いてないんで、ちょっとしたレビューっていうよりかは、買った理由みたいな感じになってしまうんですが、紹介していこうと思います。まずはこれですね、アンカーパワーポートアトム3スリムっていう、まあ、充電器ですね。これは何かっていうと、窒化ガリウム技術を応用してめちゃくちゃ小さくなった 30W 給電に対応した USB-C の AC 充電器です。まあ、手元に届いてないんでお見せするもの何もないんですが、多分ね、このぐらいのサイズ感で、MacBook Air とかがフルスピードで充電できてしまうんですね。もともと僕、MacBook Pro を使ってたので、ちょっと白飛びしてるかもしれないですけど、こういう感じの充電器、これ 61W 給電なんですけど、こういうのをずっと使ってたんですよ。まだね、手元に届いてないんですけど、MacBook Air を購入したということで、あれ、もっと充電器小さくてもいいんじゃないみたいなところから、この PowerPort 3 Slim を購入したわけですね。筐体が白くてすごいスリムって言ってもすごいいいなと思ったんですけど、でセール価格は結構安いんですよね。これまあ今日中であればね、絶賛安いんですけど、通常価格2599円なのが特選タイムセールで1599円になってるんですよ。ちょっと高めのランチぐらいみたいな、まあ、僕これは持ってなかったので今回購入したっていう感じですね。一応価格釣り上げチェッカーとかを見ながら話してるんですけど、これまでのタイムセールでも一番安くてもね、2000円とかだったんですよね。プライムでも2000円だったんですけど、今ね1599円なので、とりあえずこれは MacBook Air を買うということで購入しておきました。はい。ちょっとね、品数が多いんでサクサクいくんですが、マイクロ SD カードですね。128GB のサムスンのものを購入しています。サンディスクとかサムスンとか色々あると思うんですけど、僕は SSD もサムスンを使ってるので、まあ、とりあえずサムスンでね、サムスンのマイクロ SD が安かったので購入したって感じです。前の7万人ありがとうライブで紹介したんですけど、DJI ポケット2を購入したんですね。まあ、これで Vlog を撮りたいわけなんですが、マイクロ SD の大容量のものを今まで持ってなかったので、まあ、購入したって感じです。これ通常価格は2800円とか2900円ぐらいなんですけど、2390円で、まあ、セールをやってたので購入したって感じですね。まあ、あとドライブレコーダーとかを購入する予定があるので、ドライブレコーダー用にもちょっと購入しています。まあ、マイクロ SD って256とか 512GB とかのね、容量も結構安いんですけど、こまめにバックアップできるように 128GB にしました。僕が購入したものは全部でね、7つぐらいなんですけど、まあサクサクいきます。で、続いて購入したのが iClever のキーボードですね。三つ折り型のね、 Bluetooth キーボードなんですけど、こっち側にね、普通のキーボードがついてて、でこっち側にトラックパッドがついてるっていう面白い形のキーボードなんですね。で、キーボード僕手元にね、いくつもあるんで、今更なんかこういうキーボードを買わなくてもいいかなと思ってたんですが、Galaxy Z Fold 2で快適に作業するために購入したって感じですね。Galaxy Z Fold 2ってこんな感じでタブレットにもなって、折りたたむとスマートフォンになるって感じなんですけど、それと一緒にコートにね、キーボードごと入れて手ぶらで出かけて、ちょっとね、スタバなんか行っちゃったりして、この組み合わせでちょっとメール返信とかブログとか動画の構成を書くみたいな、そういうのをやってみたくてですね、購入したというわけです。で、まあ、最近まではね、大きめの ThinkPad タブレット通用のね、 Bluetooth キーボードを使ってたんですけど、まあ、あれだとポケットには入らないので、まあなんかないかなって探してたところ、パラフっていう僕のトバログのロゴを作ってくれたデザイナー、アートディレクターの人がいて、でその人がね、これを使って Galaxy Z Fold 2と組み合わせてたので、あ、この組み合わせいいなと思って試しに購入してみたって感じですね。で、価格が通常だと5000円近いんですけど、まあ、数量限定なのでもう終わってしまったと思うんですが、3800円で購入できました。実際まあ OEM 的な商品なので、似たようなやつでもね、何買っても多分大体同じようなもんなのかなとはね、思ってはおります。気になった人は概要欄にリンクを貼っていくので、よかったらチェックしてみてください。で、続いて購入したもので言うと、まあ、ガジェット系はこんなもんかな。ガジェット系はこんなもんなんですけど、続いて購入したものだと、まあ、コロナっていうメーカーの石油ストーブですね。エアコンとか空調器具とか
かね、そういうのが有名な会社さんなんですけど、そこの石油ストーブを購入しています。この部屋なんですけど結構寒いんですよね。まあ、今週末ぐらいにこの部屋のルームツアーアップしようと思ってるんですが、こっち側すべて壁2面がほぼ全部ガラスになっていて、でなんか住まいと隔離された場所にあるので単体で立ってるんですね。なのでめちゃくちゃ寒いんです。今の時点でこんな寒かったら冬どうなってしまうんだってぐらい寒くて、今一応ここにオイルヒーターつけてるんですけど、まあ、オイルヒーターでもあんまり温まりきらないので石油ストーブを購入したって感じですね。これも今ね特選タイムセールやってて、もともと 22,800 円なのが今セール中で 16,800 円で購入できました。ちょっとねレトロっぽい感じで見た目も可愛いので、早く届いてくれると動画の更新頻度も上げられる気がします。であとはまあ生活用品なんですけど、ソニックケアですね。僕が学生時代からずっと愛用してる電動歯ブラシの替えのブラシ、まあ、5本セット安くなってたわけじゃないんですけど、これも購入しています。いや歯ブラシのね替えブラシ高いですからね、4700円しましたね。あとまあライオンのチェックアップスタンダードっていう歯磨き粉ですね。これも学生時代からずっと愛用していて、まあ、なくなるたびに何回も買い替えをしてるんですけど、これ結構ね泡立ちがそこまで強くないので、一回口をゆすぐだけですっきりするっていうのもいいし、味も強くないし、あとねフッ素濃度が多分ね日本における最大濃度ぐらいの 1450ppm っていうのがね入ってるんですよね。これ結構ね歯医者さんとか薬局とかでしか買えないんですけど、 Amazon だとまあ普通に安く買えるので Amazon でまとめ買いしています。もう一つね口内ケアということで購入したのがウェルテックのコンクール F っていうマウスウォッシュですね。薬用のマウスウォッシュを購入しています。口内のねマウスウォッシュはいつもリステリンを使ってるんですよ。リステリンはあのコストコで1リットルぐらい入ってるやつを3本ぐらいのまとめ買いして使ってたんですけど、さすがにね連続して3本を使うと味に飽きてくるんですね。これ見た目は相当地味なんですけど、かなり評価が高くてですね、殺菌がちゃんとできて口臭がすごい減ったみたいな声とか、あと口がすごいスッキリするみたいな、水と溶いて使うらしいんですけど、かなりその爽やかさみたいなのがやっぱり普通にねその辺で売られている口臭ケア用のマウスウォッシュとは違うみたいな感じを見かけるので、まあ、実際どんなもんなんだろうなって思って、まあ、それが気になって購入したって感じですね。まあ、僕が買ったもの自体はこんなもんですね。そんなにね大きい買い物はしてなくて、日常でああこれ欲しいなと思って、まあ、検索したところ特選タイムセールとかになってて安くなってたものを買ったって感じですね。トバログのブログの方でなんですけど、まあ、このセール中にちょっとねいろんなザーってこうブラウジングしてみて、お得そうなアイテムとか気になるものをまとめたり、攻略法みたいなところですね、まあ、簡単に言えば価格釣り上げチェッカーとか、あとまあこのコードを入れると粗悪品をねできるだけ除外して探せますよみたいなのはブログで書いてるので、もしよかったら概要欄にブログの方も貼っておくのでチェックしてみてください。余談なんですけど、僕がいつも使ってるキーボードとかも多分ね初のセールをやっていて3000円引きぐらいで購入できると思うので、まあ、こういうのもブログの方では紹介してるのでぜひチェックしてみてください。ね、トバログの読者が購入したものっていうことで、まあ、ブログでも紹介してるんですけど、まあ、トバログに関しては Amazon アソシエイトっていうのに参加していて、その Amazon のリンクとかを発行すると、まあ、それをね経由して買ってくれたら、もちろん個人情報とかは全くこっちからは分かんないんですけど、まあ、トバログ経由でこういうものが買われましたよとか、こういうアイテムがこの日に何個売れましたみたいな、そういう在庫管理というかなんか分析みたいのができるんですね。でトバログのブログの方では2015年ぐらいから2017年ぐらいまでね毎月こうトバログ読者が買ったものっていうランキングを記事化してたんですけど、まあ、ブログの特性上大体同じようなねものばっかりになってしまうので途中までやめてたんですね。だけどまあセール期間だしちょっとやってみたら面白いかなと思ってちょっとランキング化してみました。まあこのセール期間中にトバログを経由して売れたもので言うと、まあ1500個ぐらいあるんですよ。1500個ぐらいあるうちに、まあねほとんどがね1個単位とかなんですけど、何十個とか売れたりするものもあるわけで、第10位なんですけども、ラブパワーのモバイルバッテリーですね。まあ、前にも動画で紹介したんですけど、 60W のパワーで、まあ、ノートパソコンも充電できる2万ミリのモバイルバッテリーですね。これが多分動画とかブログの記事経由で結構売れていて10位にランクインしました。通常価格だと7799円ぐらいなんですけど、12月1日まで5400円という価格で買えるので結構ね安くなってるんですね。これもちろん新しい MacBook Air もフルスピードで充電できるので、まあ結構おすすめのアイテムかなと思います。第9位なんですけども、これ結構嬉しいですよ。よいしょ。 HHKB プロフェッショナルハイブリッドタイプ S の日本語配列のスミ、まあこれホワイトなんですけど、これのね
黒いバージョンが売れてましたね。で、売れたもののランキングって大体そこまで高くないものがランキングされていくんですけど、これに関しては3万円超えの、しかもね、ニッチすぎるキーボードなんですよ。これがなんか結構売れてたっていうのは個人的には嬉しかったですね。まあ通常価格3万5200円なんですけど、今回はセールで3万3200円となっています。2000円オフのセールなんですが、こういうね、普遍性のあるものっていうのはあんまりセールにならないので、まあ購入したい人は今がおすすめです。で、第8位がスイッチボットのスマートホーム学習リモコンですね。スイッチボットってカーテンボットだとか、ボタンをこう自分で押してくれるボットとか、そういうののハブになるリモコンなんですけど、通常価格3980円が2998円になってます。スイッチボットに関しては、まあ、カーテンボットとボタン押すやつとか、そういうのがね、結構いろいろスイッチボットの中で展開されているので、これはおそらくスマートフォーム化する上では外せないハブだと思うので、まあスイッチボット、カーテンボットとかを使いたい人はマストですね。で、第7位が BOSE COMPANION 2 SERIES 3っていうね、有線の卓上というか PC スピーカーなんですけど、これがね、多分ブログ記事で検索順位がすごい高いのか、よく僕のブログから購入されるんですよ。で、コスパがめちゃくちゃ良くて、見た目の割にかなり臨場感があって、すごいおすすめしているスピーカーで、もう3年とか4年ぐらい愛用してるんですけど、これがね、通常価格12,650円なんですが、今回のセールで7,590円ぐらいになってたんですよ。これめちゃくちゃ安いんですが、まあ、数量限定というか、もう売り切れてしまっているので、この動画を見てる皆さん申し訳ないです。ちょっと今は購入できません。はい。で、第6位がリヒトラブのコードラツールポーチダブルペンポーチですね。これに関しては前にもね、動画で紹介しているんですが、まあこれですよね。日常使いは僕はほとんどしていないので結構綺麗な状態なんですけど、旅行に行くときに、例えばここに SSD を入れたりとか、 SD カード類とか、まあハブだとか、これ自体はペンポーチっていう名前なんですけど、ガジェットポーチとしてかなりね、機能性が高いと思うんですよ。僕結構旅行に行くときにカメラグッズを入れるために使ってるんですけど、これがまあセール対象ではないけど2100円ぐらいになってるんですよね。僕これが読者の皆様のお眼鏡にかなったということで嬉しく思います。はい、おすすめです。ちょっとね、ランキングトップ10にしてしまったんで多いんですけど、第5位がモフトのパソコンスタンドですね。いわゆるね、ノートパソコンのこの裏に貼っつけて、それでこうなってるのを、こうちょっと高さを出すことで、身の角度が疲れにくいとか使いやすくなるっていう感じのやつですね。僕自身はあんまりこの動画編集とかをするので、排熱の問題で使ってなかったんですけど、新しい MacBook Air とかだと、まあ排熱がほとんどしないっていう話なので、それだったら多分ね、モフトをつけても問題なさそうかなっていう感じですね。これもね、セール対象ではないんですけど、まあ2580円の今 30% オフクーポン配布中らしいので、まあ、それで結構売れてるんだと思いますね。便乗して売れてる感じです。第4位もね、ノートパソコンスタンドですね。まあ、ぶっちゃけ自宅で使うならモフトより全然おすすめなんですが、ブログで結構紹介してるんですけど、こういうタイプのノートパソコンスタンドですね。これ何回も紹介してるんであれなんですけど、まあ、こうやって置くことでノート PC のディスプレイの高さが目線の位置に来るんですよ。なので今までこうやってね、体丸めて仕事してて、ここが疲れるっていう人でも、まあこれをすることによって高さが本当にディスプレイ買ったみたいになるので、まあ姿勢も良くなるし、おすすめってやつですね。これが多分出張とかリモートワークでおすすめっていう動画で紹介して、そこから売れてるんだと思うんですが、これ自体はね、3500円ぐらいなんですよね。なんですけど、まあ現在ちょっと売り切れているようです。とはいえ、まあこれ系のものって別にね、決まったメーカーが売ってるものじゃなくて、もうこれ OEM なんですよ。まあ、このメーカーじゃなくても似たようなね、名前のメーカーが同じようなものを出しているので、それをね、買ってみてもいいんじゃないかなと思います。多分そういうのもセールで今安くなってるはずですね。で、最悪まあ全然使えなくて粗悪品とかだったら返品、Amazon ならね、返品もできるし、値段と耐荷重と見た目で購入するのがいいのかなと思います。第3位なんですけど、Amazon Basic モニターアームシングルディスプレイタイプブラックですね。これね、本当は僕買おうと思ってたんですよ。完全に忘れてたんですけど、前のね、プライムデーセールの時に買おうと思って売り切れになっていて、今回もこのランキング作ってる時に結構売れてるの見かけて、うお、これ買うの忘れてたと思ってポチったら売り切れだったんですけども、 Amazon Basic のモニターアームって実はあれなんですよ。エルゴトロンっていう有名なモニターアームのメーカーがあるんですけど、そこがモニターアームを作って Amazon のね、名前を出して売ってるっていうもので、まあいわゆるね、トップバリューとかと同じプライベートブランド
ト的な OEM のものなんですけど、でそれがねエルゴトロンの割に安くて、しかもセールだとさらにめちゃくちゃ安いということで人気なんですね。エルゴトロンのやつって本当にね1万5000円とか2万円ぐらいしてくるものなんですけど、この Amazon Basic のものだと1万2000円ぐらいなんですね、通常価格が。で今回のセールだと8300円になってたんですよ。8390円になってて、これはまあ普通に買うよりも半額近くお得だぞっていうことで多分みんな購入してるんですけど、まあ売り切れるのもね結構早くてですね、毎回僕が購入しようと思ってる時には売り切れなんですね。次のセールの時には忘れずに覚えておきたいと思います。で第2位なんですけど、これ新しい MacBook Air と Pro 13インチ用の液晶保護フィルムですね。なんでこれが売れてるんだっていう感じなんですが、もう結構な数売れてました。っていうのも新しくね M1 チップ搭載の MacBook Air とか Pro とか出た段階でみんな多分MacBook アクセサリーとかで検索すると思うんですよ。その検索順位の上位に多分僕の記事があるので、そこから経由でまあこれは買っとこうかなみたいな感じで売れてるものだと思うんですけど、このフィルムが結構売れてましたね。でこれもねセールにはなってないんですけど1880円なんですよね、通常が。だけど今だと 20% オフのクーポンを配布しているみたいで、まあそれも原因で結構ね売れてたのかなっていう感じです。まあ、僕もねまだまだ届くの先だと思うんですけど、とりあえずこれはね買っとこうと思いました。で第1位なんですけども、僕も愛用している Fire TV Stick 4K が1位にランクインしました。これはまあ予想できたかなって感じであるんですけど、相当な数がねトバログからも出てたみたいですね。 Amazon のセールの時ってまあいろいろね特選タイムセールとか、まあ、アンカーだとかマイクロソフトだとかそういうアイテムが 5% からだいたい 20% ぐらいまでで安く買えるのはもちろんなんですけど、 Amazon の商品に関してはまあ、Amazon がやってるセールなんでめちゃくちゃ安いんです。最大に半額ぐらいで購入できちゃったりもするわけなんですね。で Fire TV Stick に関しては、まあ、通常6980円なんですけど、セールで4280円という感じで、まあ、2500円ぐらい安くなってるので、多分ねこのタイミングで皆さんあの年末年始家族会議で帰る帰らないとかあると思うんですけど、割とねこう、まあ、東京にいる人は東京に留まるとか旅行にも行かないっていう人がほとんどだと思うので、そういう需要でかなりこれが売れたんだと思いますね。確かにこれがあればあの鬼滅の刃とかのアニメも見れるし、あとまあねネットフリックス契約してる人だったらこれでネットフリックスも見れるし、まあ別に今更これがこんなにすごいですよっていうのは言うつもりもないんですけど、あればね普通に便利ですね。まあ一人で見るならね iPad とかパソコンで十分なんですけど、もし家族がいる人とか恋人と一緒に見たい人とかだったら、まあ、Fire TV Stick 4K はまあ鉄板っていう感じですね。はい、という感じで今回の動画終わりにしたいと思います。もっとね早めにこの動画アップできればなと思ったんですけど、ちょっとね11月末まではいろいろ詰まっていてなかなか難しく、セール最後の日にアップとなってしまいました。まあ、まだね今日中にこの動画を見てる人とかだったらタイムセールも間に合うと思うので、ぜひね概要欄とかにブログのリンクとかも貼っておくのでチェックしてみてください。それでは次の動画でお会いしましょう。トマログでした。